演舞開演。どうも、私のズレズレなる日常演舞さんですよね。はい、そのいうわけで本日はちら、チャンネル登録よろしくお願いします。ちら、ミスタードーナツのコンベパン、チーズ、3種のチーズとシュガーを食べたいと思います。また新たに出てきたんですね。ポンデリングがパンになるって一体どんな感じなんでしょう。ちぎりパンをイメージされているんですね。本当はもう一つ明太マヨっていうのもあったんですけど、行った時残念ながらなかったんですよね。どうせなら3種類揃って写真も動画も撮りたかったのに。でもまあないものを狙っても仕方ないので、ある分だけでも食べられるだけでもありがたいと思いながらいただくことにします。ではまずチーズの方、お望み通りにちょっと下紙、何が言ってるのか分からなくなりましたね。お望み通りにちぎって差し上げましょう。こんな感じですね。中は特に何か入ってるとかはないですね。ではいただきます。確かにちぎりやすくて美味しいんだけど、ちょっと思ってたのと違うかな。これをミスタードーナツが出す。はい、次はシュガー。上に乗ってるのはまさにそのままですね。ではいただきます。まずくはないんだけど、やっぱりなちょっと違う気がする。いつものポンデリングの方が。パン生地はとってもふわっとしていてちぎりやすく、大勢で分けて食べるのかにもいいですね。そしてチーズの方は、チーズの風味が口の中に噛んだ瞬間にふわっと広がってきて、ちょっととろけているような部分もありましたし、シュガーの方もザラメの食感がジャリジャリしていて、口の中で楽しく弾けて美味しかったんです。美味しかったんですけど、これパン屋さんで出すのは分かるんですよ。ただこれミスタードーナツで出すような商品なのかなって言われると、正直と思わざるを得ませんでした。ポンデリングをイメージしてはいるんでしょうけど、ポンデリングみたいにもちもちしているわけではないふんわりパンなので、ミスタードーナツで出す商品とはなんか毛色が違います。今までとは違った角度からアプローチしてみたっていうのもあるのかもしれませんが、ちょっと違う方向に引からきすぎて、もう素通りしているような、そんな感じがします。なのでパンとしては美味しいんですが、ドーナツ屋さんで出すような商品ではないかなという気持ちはどうしても拭いされないので、どちらもこちらの点数とさせていただきます。次あったらフレーバー次第で買うけど、ミスタードーナツじゃなくてもいいかなってやっぱり思ってしまいますね。アイスクリーム骨になるかな、いっぱいは。まあアイスクリームも牛乳なんでカルシウムは取れると思うのですが、ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると、そしてよろしければ他の動画も見ていただけると、動画を拡散していただけると嬉しいです。演舞開演。